週間天気です。この1週間は台風や天気の急変、そして続く残暑にお気をつけください。まず台風13号ですが、明日南西諸島に接近します。奄美には直撃、沖縄本島でも雨や風が強くなります。海上では高波にご注意ください。その他の地域でも日曜日には特に広い範囲で雨が降る予想でして、その後も東北や北陸では前線の影響で雲の多い空。その他の地域は来週中頃にかけて日差しも届くのですが、雨のアイコンのない日でも急な天気の変化がありそうです。山でのレジャーなどは特に注意が必要です。また19日、まだ雨アイコンは少ないんですが、前線の活動が活発になる可能性がありますので、ここで雨量がまとまるという恐れが出てきました。今後も最新の情報をご確認ください。暑さも続きます。最新の情報はアプリウェザーニュースでご覧いただけます。